こんにちは、ひろじーです。今日も動画をご視聴いただき、ありがとうございます。今日は、佐賀県の木山町にある、通称つつじ寺と言われている、大光禅寺を訪れています。こちらのお寺は、たくさんのツツジが植えられている、ちぎり園という山間庭園を持っていることでも知られていますが、恋人たちの聖地としても知られており、カップルが愛を誓ったり幸せを願ったりする場所として訪れています。それでは、春にはツツジに囲まれた参道となる階段を、仁王門まで登って行きます。この127段の長い階段は、希望の坂と名付けられていて、この寺のシンボルとなっています。仁王門に到着しましたが、息が切れて一休みです。仁王門左右の阿吽像は、朱色に塗られています。この大光禅寺は、春のツツジとは別に、紅葉も佐賀県No.1スポットと聞いています。仁王門から本堂に続く参道や本堂の周囲は、秋には紅葉で彩られ、素晴らしい景観となるようですが、もうすでにもみじの葉は散っていました。昨日まで、もみじ祭りが催されていたようですが、今日は、静寂の中で山のお寺を楽しめそうです。本堂前の階段から見る景色ですが、目の前のもみじが散っていなければとても綺麗だったでしょうね。かやぶき屋根の本堂は、落ち着いた佇まいで、いかにも古刹といった趣です。堂内には、ご本尊、十一面観世音菩薩が安置されているそうです。大光禅寺には、神仏集合の名残として、熊野神社が併設されています。そちらの方にも行ってみましょう。絵馬奉納所には、愛の願いという絵馬が奉納されています。こちらの熊野神社境内にももみじの木が多いので、紅葉の盛りの時に来てみたいですね。本堂の周りのもみじの木もよく見ると、名残惜しいのが、まだ落葉せずに残っている葉があります。かやぶき屋根と朱に染まったもみじ。写真の好きな人には、素敵なターゲットでしょうね。そろそろ、山間の庭園、ちぎり園に向かおうと思います。藤棚の下にある船をかたどったような蝶々鉢も素敵です。ちぎり園には、本堂脇にある専用の入り口から入ることができます。対馬藩代々の藩主の位牌を祀った宗家御霊堂前には、まだ落葉しないもみじが残っていました。入り口前の案内書で、入園料300円を納めます。入り口を入ると、正面に、84000塔最初の塔が目に入ります。塔の名前の由来について気になった方は、話が長くなるので大光禅寺のホームページで確認してほしいです。恋人の聖地として認定された商標が埋め込まれています。観光地お決まりの記念撮影場所も設けられてました。記念撮影場所の後方に、紅葉が際立っている場所があったので、そちらの方に歩んできました。この場所は、ちぎり園の案内図によると、山の斜面を利用して作られた日本庭園だそうです。湧き水を利用して作られた池に泳ぐ錦鯉は、とても色鮮やかに見えます。もみじの葉に彩られた階段を登ります。木漏れ日に照らされ、黄金色に輝く紅葉がとても綺麗です。
屋根に積み重なるもみじの葉が敷き詰められた絨毯のようです。日本庭園の一番上まで登ってきました。山の上にはまだまだたくさん色づいたもみじがありそうです。晩秋の日に照らされた紅葉は優しい艶やかさがあります。日本庭園を後にし、さらに上に登っていこうと思います。庭園の出口に来て分かったのですが、この庭園は見学順路の最後に近い場所だったようです。ということで、ここから先は順路の逆回りということになってしまいました。愛の泉と名付けられたこの場所から湧き出た水が下の池に流れているのですね。上から見渡すと、まだまだ紅葉は盛りのように見えますが、一転して本堂の周囲のもみじは散ってしまってます。遊歩道のもみじの絨毯を踏みしめて、上に登って行きます。の多い遊歩道を歩くこと約1時間。園内のところどころに設けられている展望休憩所で一休みすることにしました。ジュースを飲みながら見渡す山の斜面は一面緑のツツジで覆われ、その上に杉木立の緑ともみじの赤や黄色が織りなす模様はまさに絶景です。春にはこの斜面一面がツツジの花で覆われることでしょう。そんな春の景色を想像すると、また来るぞと思わずにはいられません。
再び頂を目指して登って行きます。木立のない開けた場所にやってきました。ツツジの枝が剪定されて短くなっています。そんな中に一株だけ季節を違えた花が咲いていました。岩の上に根付いた小判餅の木です。岩の上の恵まれない環境でも耐えて頑張れば大きく成長し幸せになれると教えてくれてるのかな。この場所がちぎり園の一番高い場所のようです。下の方にツツジの剪定をしている庭師さんの車が見えます。お疲れ様です。ここからは下ってゆくだけです。小さな広場に来ました。ここにも恋人の聖地に認定されたという案内板があります。最強金属で作られた絶対割れないハートだそうです。訪れる人たちの縁を結びつけてくれる千切山観音様です。二人の幸せを願うたくさんの絵馬がかけられています。どうぞ皆さんがいつまでも幸せでいられますように願いを込めてこの場を離れます。園内にはこのようなベンチが各所にあります。縁結びの宝船に見立てた石と子宝に恵まれるよう願いを込めた石が並んでいました。良好に生えるもみじを見ながらどんどん山を下ります。かわいいお地蔵さんが並んでいます。優しいお顔に口元がほころびました。本堂上の広場に来ました。大興善寺の伽藍が一望できる場所です。もみじが散っていなければ素晴らしい景色だったでしょうね。本堂に下る道とは違う下り坂がありました。坂を下ると一目一万本という広場に着きました。この広場からは斜面に植えられたツツジが一目で1万本見られるということなのでしょう。降りてきた道を登ります。2時間の山歩きの後の登りはきつい。散ったもみじを見下ろす場所で我が天下とばかりの艶やかな輝きを見せている木がありました。スタート地点は目の前です。案内所前の水車まで戻りました。遠くに車を置いた大興善寺の専用駐車場が見えます。帰りは階段ではなく緩やかな回り道を帰ります。道路脇に植えられた高低ダリアともみじの共演、
とても素敵な秋の演者たちです。約3時間の山歩き。少々疲れましたが、心のリフレッシュができた時間でした。時間は15時過ぎ、つくし耶馬渓と言われる場所にやってきました。この川沿いにも紅葉スポットが各所にあるのですが、カエベルイの紅葉はすでに終わっているようです。この場所は国道385号線から南畑ダムの下に行く道沿いになります。渓流沿いにダムに向かって走ると、右側に展望デッキがあり、その下が駐車場になっている場所があります。そこが遊歩道も整備されている、渓流沿いの南畑公園になります。ほとんどのもみじの葉は散り落ちて地上を埋めています。きっと2週間ほど前が見頃だったのでしょうね。385号に戻り、南畑ダムまでやってきました。道路脇の駐車場でホットドッグ店が営業していました。このお店、車両販売ですが、常設店だそうです。ちょうど小腹が空いていたので、1本買うことにしました。3分ほどで出来上がったそれは、外はパリッと中はもっちり、想像以上に美味しく、追加注文してしまいました。お腹も満ちたので、少しダムの上を散歩して、家に戻ろうと思います。今日も最後までご視聴いただき、ありがとうございます。朝晩、寒い日が続くようになりましたが、皆様、風邪など召されませんようお体をご自愛ください。それではまた、次の動画でお会いしましょう。お元気で。さようなら。